長らく対馬を蹂躙してきた蒙古兵と鬼は追い詰められた。道の先では荒れた海が手を振って招いている。逃げも隠れもできずに覚悟を決めている。だがクロードは容赦をせぬ。汚れを知らぬ真っ白の雪を蒙古兵の血で赤く染め上げるのだ。クロードの雷のごとき一打ちだ。クロードは次々と敵をなぎ倒す。火の打ちようのない一打を加えた。遠兵が到着した。倒れる様を眺めることしかできない。撫で切りにした。今ので最後。敵は次なる戦いに備えて陣を組んでいる。
ードは彼方から静かに敵を葬った。片付いたぞ。この敵は退く気などみじんもないようだ。クロードはしばし勝利の余韻に浸った。敵の新手が姿を現した。これでクロードを殺せると敵は固く信じている。
ロードはさらなる戦いに備えた。この敵は逃げも隠れもせぬようだ。切り返し、敵は破れた。
8万の怒り。片付いたぞ。この者が玄人とめがけて突き進む。敵は次なる戦いに備えて陣を組んでいる。撫で斬りにした。クロードは鬼を黄泉の国へと送り返した。クロードはいかなる戦いであろうと備えを怠らない。
倒した。この敵は逃げも隠れもせぬようだ。ありそうになかった。倒した。だが次の戦いがすぐに始まる。休んでおこう。はあ、傷を癒そう。クロードといえども次の敵は容易に勝てぬ手ごわい相手だ。クロードと競り合える者などいないのだ。
クロードは手強い敵どもを打ち倒した。だが誠の勝利へと至る道は長く、さらなる敵が待ち受けている。